んにちは、ハビワンチャンネルです。イエイ、今日は夏休みなのでネイルを塗ってみたいと思います。イエイ、私は黄色と青と緑を塗りたいと思います。私はラメが入ったキラキラの色とこっちのハローキティの白を選んでみました。ほら、ここにキティちゃん見せて。ほら、こちらかわいい。うん、せーのーさん、はい、私から見たいと思います。はい、それでは手を出してください。じゃん、こんなちっぽけだって、あ、間違った、ちっちゃいっけ。すごいちっちゃい。しのちゃんは黄色、はい、ではしのちゃんは黄色を塗っていきます。早く早く早くなの。では塗っていきます。まずこっちの指からいくよ。乾くまで触っちゃダメだよ。バナナの色。バナナの色。お腹空いた時はこの指を見たらバナナを食べた気分になるかもしれないね。ちょっと薄いんだね、うん、もっと黄色くつくかと思った。変な顔しない。せっかくのしのさんの可愛い顔が怖い。はい、一度塗りがこんな感じ。可愛いね。いい匂い。いい匂い。反対塗っていきます。何をする？せーの、さん、はい、ドレミ、ドレミ、ガチャガチャ。これは幼稚園のお歌を歌う前の発声練習だっけ。はい、しのちゃんの発声練習でした。はい、こんな感じで塗れたので一度乾かします。はい、それでは次はさゆちゃんがこのキティちゃんのマニキュアの白になります。ちっちゃいからね。はい、しのちゃんはそこで買う。ではつけていきたいと思います。うん、る触ってみて。もうちょっと、もうちょっと触ってみて。まだ。はい、じゃあ一度さゆちゃんも乾かしてきてください。はい、聞きます。いらっしゃいましたか。ネイル塗り屋さんだ。はい、では、お、乾いてますね、ちゃんと。ではこれにトップコートを塗っていきます。トップコートを塗ったらまた扇風機のところに行くんだよ。ではこっちからね。夏休みとか長い休みの時しかマニキュアできないね。あんまりやりすぎても爪を痛めちゃうから、こんなに子供は特にやると爪を痛めるので、なんか爪がね、酸素を吸えなくなるんだって。ちょっと爪はあんまり良くないらしいから、そうそう、ちょっとお出かけしたい時につけてまた取るとか、うん、するといいみたい。はい、このまま乾かす。次、反対。疲れた。疲れた、座ってるだけだよ。お菓子タイムになろうかな。お菓子タイム、これ乾いてからじゃないと。じゃじゃーん、乾いてきてます。はい、乾かしてきてください。よいしょ。すごい綺麗にできた。もういい感じ。さやちゃんもね、二度塗りしなくてもういいかなね。うん、あまり分厚いとなんかちょっと傷がついただけでシュッてついちゃうから、とりあえずこれでトップコートを塗ってみよう。トップコートを塗っていきます。今回スミとスミの学校の夏休みの宿題、皆さん終わりましたか。私は夏休みの宿題はまだ終わってません。終わってないだよね。自由研究は、うん、さゆちゃんはなんと髪もスイスイしてる。髪もスイスイしてるじゃなくて、夏休みの自由研究は何でしたっけ。
手作りのスクイーズにしました。はい、はい、なのでスクイーズを作ったり、ちょっとなんか文章でね、なんでスクイーズはこう癒し系グッズなのかとか、なんで人気なのかっていうのをちょっと考えていきたいと思っています。うん、他にここだった、初めて、うん、じゃあ見せて、せーの、じゃん、見えないぞね。じゃあじゃあ一つ触ってみて、お化け、お化け触ってみて、お、いいかも、ほら、じゃん、お化けだぞー、どーなぜだろう、どう、夏っぽくなったかな。はい、ではちょっと色が剥げるまでしのちゃんはこの黄色で過ごしたいと思います。じゃあしの待ってる間、しのちゃんのスクイーズ、大好きなスクイーズは何ですか。桃です。桃、あ、桃、 I love peach、 それとも普通のふにふにのぷにぷにの桃、見てきて、だからしばられちゃん、はい、はい、しのちゃんの好きなのはこの桃です。ママは、ママはね、よくね、たまに質問があるんですけど、これ動画で見たこともある方も、食べたいよ、はい、動画で見たこともある方もいると思うんですけど、100円の材料だけで、硬くないよ、100円の材料400円で作れるスクイーズになってます。低反発で、そして安いし簡単に作れるスクイーズで、よくひび割れはないんですかって言うんですけど、こんな感じで光ってるかな、未だにひび割れはしてないです。終わった、はい、できた、気持ち悪い、なのでひび割れしないので、ぜひ皆さんこのスクイーズを作ってみてください。はい、そしてさゆちゃんが終わりました。見てて、おー、いいね、涼しそう、見てて、見てみて、あ、見ててってこっちかせーの、じゃじゃーん、出来上がりました。はい、この夏バージョン、とりあえずシンプルなんですけど、とりあえず白と黄色で、今度はね、ラメとかつけたりしてもいいかなと思います。最初にこのラメをつけるって言っていたのは、次は足の爪にも塗りたいというので、足の爪はこれから塗っていこうと思うので、動画ではね、手の爪だけ、同じキラキラだね、手の爪だけを塗ってみました。せーの、しゃー、はい、夏はネイルを塗るとネイルを塗ると楽しい気分になるので、夏限定で塗ってみました。チャンネル登録はこちら、こっちとこっちの動画も見てね。バイバーイ。バイバーイ。